九州大学の富浦です。昨年度4月に、データ駆動イノベーション推進本部という組織が九州大学にはできまして、私はこの部局の、研究データ管理支援部門も兼任しております。本日はこの部門の教員という立場で発表いたします。研究データ管理支援部門、今紹介した部門ですが、ここでは、昨年度、全学で利用する研究データ管理のためのストレージシステムを導入しました。ここに挙げているものがその概略ですが、一つは、QRDM と呼んでいます。Q は九州大学の Q のつもりです。これは、研究データの、長期保存と研究途中のデータの管理に利用するものです。実行容量約3ペタバイトの RAID 6構成のホットストレージ2台と、容量6ペタバイトのテープライブラリ装置からなります。ホットストレージ2台のうち1台がメインで、他の1台はメインをミラーリングしています。NEXT クラウドで、利用者にストレージ領域を、提供いたします。テープライブラリ装置はメインホットストレージの増分バックアップに利用します。現在本格運用に向け、部門内でテストを行っている最中です。右に挙げているものは、主なハードウェア、ソフトウェアです。もう一つは、既存システムのストレージの増強です。九州大学学術情報リポジトリ、QIR、というものがあるんですが、これのストレージを、研究データ公開用に実行容量で 60TB の増強を行いました。サービス計画ですが、先ほど述べましたように、九州大学学術情報リポジトリ、QIR は研究データの公開に利用します。これには、論文の根拠データの公開も含みます。QRDM は、教員一人当たりの利用の上限を設定して領域を提供する予定です。学人 RDM、あるいは NEXT クラウドの共有機能を利用して、先ほどからもお話が出てましたが、学生は指導教員に割り当てられた領域を共有して利用します。研究データの10年保存用のストレージとしては、当分は容量は足りる、十分です。当分、余裕がありますので、単に10年保存用だけではなく、日常的に使う、つまり研究途中のデータの保存管理用に、利用できる、わけですが、いずれ、領域が不足してくるということが考えられます。現在、まだテスト中ですが、本格運用を始めまして、QRDM の利用状況と利用者の要望調査等を通して、提供すべき情報基盤を検討していく予定です。まだ検討していかないといけないわけですが、理想論と言いますか、そういうものを考えていく上で、大学が提供すべき研究データ管理のための情報基盤は何かということを少し考えてみたいと思います。ストレージの用途は公開、それから長期保存、10年保存ですね。それから日常の、研究活動での利用です。公開では安定した公開の実施やデータへの DOI の付与等が求められますから、研究者個人で管理するストレージシステム上で公開するのは困難です。大学提供のストレージでの公開が望ましいと考えられます。また、10年保存では定期的なバックアップやマイグレーションが必要ですし、教員の移動に伴うデータの消失を防ぐ、仕組みも必要です。このため、やはり大学提供のストレージでの保存が望ましいと考えられます。研究データの保存管理のための研究者の新たな手間は極力減らすのが望ましいわけで、そのためには、日常の研究活動で使うストレージと同期ができる、階層化された、つまりホットストレージとコールドストレージを組み合わせたシステム、これを導入するというのも一つの案だと思われます。現実ですが、
学内での調査の結果、公開用ストレージ、長期保存用ストレージに対する要望が強いことが分かっています。公開用、保存用、日常利用用、すべてを提供できるのが望ましいわけですが、予算は限られておりますので、公開用、保存用、日常利用用の順に優先順位をつけるべきだと思われます。最後に課題ですが、大学がストレージシステムを提供する場合、安定した財源確保、先ほどから出ている課題ですが、これが重要です。ストレージシステムのハードウェアは一般に10年も使い続けることはできませんから、10年保存を自前のストレージシステムで実現する場合は、システムのリプレースが伴います。一方、商用のクラウドストレージで10年保存を実現する場合は、毎年費用が発生することになります。10年保存を謳ってサービスを始めた場合に、途中でやめるというのは困難ですから、自前のストレージであれ、商用のクラウドであれ、10年保存を実現するには安定した財源確保が特に重要です。残念ながら、我々の大学の場合も、まだ安定した財源確保はできておりません。受益者負担の考え方もありますが、公開用、長期保存用のストレージのための財源としては問題があります。データを公開し、利用されることで、そのデータを作成した研究者の評価が高くなるという、公開する研究者のメリットもありますが、そのデータを利用する研究者のメリットの方が大きいわけで、データを公開している研究者だけが受益者として費用を負担するという考えは馴染みません。また、退職などで移動した教員が残していたデータの公開、保存の費用は誰が負担すべきかも問題です。また、システム導入維持のための費用や運用のための人的コスト、さらには、対災害性を考慮すると、国全体としてストレージシステムを確保するというのが理想です。国の予算でストレージの提供に、国の予算で全国的にですね、ストレージを提供するということが実現できる、それに期待する次第です。以上です。